ありがとうございました。やなんだよ。やなんだよ。いいじゃん、いつもの生意気なままでいけば。違う、カメラを向くとダメなの。頑張れよ頑張れよ。やなんだよ。皆様いつも誠にありがとうございます、ロン毛ゴリラ店長3周年無事迎えることができました、明日も待ってるね。よろしくです。年中無休。年中無休ですか？あ、嘘。気持ちだけは年中無休なんですけども、月曜日から土曜日まで、日曜日祝日はお休みです。営業時間は5時から11時になってます。いつもありがとうございます。おかげさまで3周年を無事迎えることができました。ぜひともお待ちしてます。よろしくお願いします。